あゆなです。今回も実況やっていきたいと思います。はい、ということで今回も続きからやっていきたいと思います。これね、もうめっちゃ変わったんやけど見た目超ね、木だらけになった建物が。ちょい待って、へい。なあ、あゆなよ、今のこの町の空気を読まずにちょっと不謹慎なこと言っていいか。なんだ。けどな、いくらお前でもさすがに怒りそうだしな。怒らないって約束するなら言うぜ。怒るならこの話はそれで終わりだ。何それ、めっちゃ気になるんやけど。言えよ。どうだよ、あゆな。絶対に怒らないか。怒らない。多分。おお、怒らないのか。じゃあ俺がずっと思ってたことを言うぜ。すーはーすーはー。なんだ、そんなに緊張すること。病気だかなんだか知らないけど、この街なんか空気が重いんだよー。まあね。リフレッシュしてーよー。自然と戯れてキャッキャウフフしてーよー。自然と戯れてキャッキャウフフ、それはなんかもう頭がおかしいんではないか。はぁ、はぁ、はぁ。そこでだ、あゆな。ちょっくらリリパッドの里を探検してくれねえか。してきてくれねえか。リリパッドの里。麻痺の森はリリパッドの里でもある。噂じゃそこに釣り名人がいるらしいんだ。釣りができればリフレッシュできる。名人に作り方を聞いて釣り竿を作るんだ。コンパスに目的地が表示された。釣り名人。リリパッドの里に釣り名人。それは釣り名人はリリパッドということかな。ちょっと待ってね。じゃあ出発しよう。ん？出発しようっていうか、これは？扉の先かな？行ってきます。で、どの辺だ？あっち。まあ、とりあえず、うわぁ、虫。とりあえず、旅立とう。よいしょ。素材集めとかには結構こっちの方とか来てたんだけどね。この山の向こうってことかな。だね。オッケーオッケー。てか思うんやけど。ん？あれ？なんかはしごかかっとるよ。ちょっと待ってね。登れんよね、この辺。じゃあ適当に超こい。こうやって。ほらほらほら。ね。めっちゃはしごかかっとる。超人工的なんだけど。よいしょ。うえ、なんだなんだ？体が痺れた。うわぁ、待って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 。誰誰誰誰あ、何今の。超痺れたんだけど。うわ、2匹もおるし。届いてない届いてない。あ、でも簡単にやっつけれた。よかった。この山小屋は寝るための場所ってこと。うおー。何？この花がダメってことかな。あ、しかも取れんのや。マジか。まだあっちの方だな。よーし。まだあっちの方だなって陸は続いとったよね。続いとるね。あ、ここ降りんといかんってことか。ちょっと待って。ちょっとずつ降りようと思ったのに。ああ、全然ちょっとずつ降りれてない。え、こっち？あれってこと？これだ。おお、やったね。なんか思ったより近かった。あ、誰かおる。その釣り名人とやらかな。お、これ？リリパッドじゃん。おお、人間じゃねえか。ひでえ顔色だけど、お前もやっぱり病気なのか？ひでえ顔色とか緑色の顔のやつに言われたくないな何。何これが生まれつきの顔色だ。緑色の顔のやつに言われたくないだって。あ、すごいすごい私の言葉にそのまま反応してる感じだ。はっはっは、お前面白いやつだな。そんで、俺に何か用か。ちゃんと噛み合ってる、やべえ。へえ、リリパッドの里に住む釣り名人を探してんのか。間違いね、それは俺のことだな。人じゃねえが、俺がこの里の釣り名人だ。
ここって里なん？どの辺が里？リリパッドいっぱい住んどんかな？よし、わかった。失礼なこと言った詫びに、俺が釣り竿の釣り方を教えてやる。けど一つ頼まれてくれねえか？俺今ちょっくら困ってるんだ。実はこないだすげえ大物を釣り上げて、この釣り場の壁を壊しちまってな。壁に穴があると仕事サボって釣りしてんのか仲間にバレる。穴埋めて壁を修理してくれ。あ、これ？え、普通に土でよろしいのかな？てか仕事サボってんのかい？というかリリパッドの仕事っていうのは何だい？人間を倒すことかい？ちょっとよくわからないんだが。よいしょ。あの上もか。上はこっからの、あ、間違え、ごめんね、破壊するところだったよ。まあでもまだ破壊してないから大丈夫だろ。あ、土ないじゃん。待って、土がないよ。どのぐらい、あとどのぐらいいるんだ。まあ多少ちょっと多めに取っといたぐらいがいいのかな。10個ぐらい取っとけばいいか。もしこんぐらいで残りを修理しよう。ん？残りを修理。よいしょ。あ、ごめん。壊すとこだった。ちょっと待ってね。ん？どうすればいい？下に、あ、そういうことね。そういうことね。よし。んで、この辺の、穴を埋めて、あ、落ちた。仲間に隠れてやってんだね。キリパッドの仕事が本当に気になる。よし、あ、ここもか。ちょっと待ってね。あとこの辺の崩して、あ、置いた置いた。ん、あっこ、あっこ端っこできたのか。あれ完成せんねえけど。あ、あっこも開いとる。待って。あー、落ちた。うお。12も。は。あれ完成せん。え、もしかしてさ、これも入り口じゃないってこと？入り口じゃなくって、こう。お、なるほど。何？水の中をバシャバシャとくるってことかな。はい、完成したよ。おお、いい感じじゃねえか。これなら仲間にバレずに釣りに没頭できんな。これからもサボる気なんだね。なあ、どうだよ、アイナ。お前本気で釣りをやってみる気はねえか？私じゃないけど、まあ。俺はなんだかよくわからねえが、無性にお前のことが気に入ったぜ。お前が何と言おうと、お前は今日から俺に釣り友達だぜ。お、やった。リリパッドの友達ができた。さあ、釣り竿の作り方を教えてやる。バンバン魚を釣って偉大な釣り人になれよ。お、釣り竿をひらめいた。木をしならせ先端に糸をつけた竿。お、やったね、これで。イエーイ。あ、もう普通にキメラの翼で帰ればよろしいかな。キメラの翼を使って拠点に帰ります。シューン。んで、釣り竿が欲しい。釣り竿が欲しいって言えるけん。まあ、作ればいいんだな。よいしょ。超雨降ってるじゃん。あれ、作れん。紐。紐が一つ。あ、あったあったあった。作れる作れる。紐を作って、んで、釣り竿。よし、釣り竿一個作った。あ、これね、なんか仕立て台とかいうやつがね、これでもなんかいろいろ作れるっぽい。お、来てくれた。なんで中には入ってこないんだい？ほい。おう、アユナ、釣り竿を作ってくれたみてえだな。なんでそんなテンション低いの？そいつはご苦労さん。よかったな、これで魚を釣れるじゃねえか。え？お前が使うんだろう？ん？どうしてそんなにテンションが低いのかって？元老庵のじいさんに聞いたんだ。お前は特別なビルダーだから平気だけど、俺らみたいな普通の人間が長い時間街から出たらまた病気になるかもしれねえって。
マジで？てか何この街の中は、何この街バリアが張られてるってこと？うおー、やってられねえ。釣りでリフレッシュしたかったのによー。その釣り竿はお前が使ってくれ。俺の分まで釣りを楽しみな。かわいそう、なんか。薬草3つゲット。ありがとう。ありがとう。すごく拍手をしてくれるけれど。まあ、今回は、じゃあこの辺で終わっておきたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローよろしくお願いします。ツイッターの方は動画を見てきましたと一言くだされば、私の方からもフォローを変えさせていただきたいと思います。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。リムルダールにいたら釣りさえも楽しめないのか、つらいな。